か縮みを教わりたいなと。今日なんか何の縮みとかあります？今日はニラと人参とキャベツを入れます。ニラと人参とキャベツの縮み、美味しそうですね。縮みはあったらいいなと、自分の家庭料理のレシピの一つに、まあ好きだしそんくらい、あと絶対子供も気に入ってくれる気がするんですよ。で、何より野菜を食べてほしいんですよね。なので美味しく食べれるチヂミを、子供でも美味しく食べれるやつをぜひ教えてください。お願いします。じゃあまず野菜を切っていきます、はい、ニラ初めて切ります、人生で。どうですか、ここら辺はどうするんですか。ちょっと落としましょう。はい、こんぐらいで、はい、じゃあこれを4センチ幅に切ります。こうやっていく感じですか。そうです、うん、はい、はい、次じゃあこれにしようかな、はい、キャベツ多分芯が硬いので、はい、そこをまず V の字に切ってそぎ落とすと、はい、ここ、こうちょっと、うん、こう、そしたら重ねて、重ねて、はい、はい、もうなんか一口大ぐらいになるように、一口大、はい、こんな感じ、もうちょっと小さくもうちょっと小さい方が、目安こんくらいですかね、はい、そのぐらいで、OK です、じゃあちょっと、はい、じゃあ人参千切りにします、はい、まずじゃあ縦に薄切りにします。縦にこう、はい、そうですね、はい、もしそれがやりづらかったら寝かせて、はい、そのようにすると切りやすい。確かに、これで、はい、それを千切りにしましょう。そうすると棒状になりますよね。よし、これは今日ね、米粉を用意しました。米粉いいですね、これもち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 するんですよね。卵も、はい、割り入れてください。鶏ガラスープの素です。お水です。水、はい、これで混ぜます。混ぜます。米粉を使うの初めてです。米粉でパンケーキとかホットケーキ作るとすごくもっちりして美味しくなったり。米粉でパンケーキ美味しそうですね。あと揚げ物に使うと香ばしくなりますよね、うん、どんなものですか、はい、あ、いいですね、はい、そしたらそこに野菜を混ぜます。はい、野菜にあの粉が、生地がまとわりついてる感じになってくれば大丈夫です。はい、楽しみだな。チヂミ大好きなんですよね。米粉だったらサクッともなります。そうなんです。あ、いいですね。なんかお家で作るときはあの小麦粉だけじゃなくて片栗粉を混ぜてあげると、うん、さっくりもちっとするので、米粉がなくてもそれでできるので。混ざってきましたよね。うん、うん、本当だね。これで大丈夫です。はい、じゃあタレを、はい、作りましょう。はい、はちみつです。はちみつ、でコチュジャン、コチュジャン、ここで一回混ぜましょうか。粘度が高いものを最初に混ぜておくと、この後お酢を入れるんですけど、はい、あの混ぜやすいんですよね。はい、じゃあここに米酢が入ります。米酢、先生でもこれコチュジャン入ってると子供が辛くて、うん、無理かもしれないじゃないですか。この場合どうしたらいいですか。コチュジャンの量を減らして蜂蜜を増やす。そうするともう少しあの甘みが強くなってまろやかになるので、もしくはもう全然例えばポン酢で食べるとか、あ、うん、なるほど、別の食べ方しても美味しいです。了解です。はい、はい、じゃあ中火にかけます。 OK、 あ、だいぶ温まってきた、はい、
分、2回に分けて焼くので。あ、了解、半分かな。よし、じゃあ半分ぐらいですか、ね、半分ぐらい入れてください。はい、ちょっとここで本当に思いっきり広げちゃいます。厚みがあるとなかなかそこだけ火が通らないとか、生のままだったりとかっていうのがあるので、はい、広げてあげます。こんな感じかな。はい、このまま 3,4 分焼きます。はい、チヂミっていろんなチヂミありますよね、うん、ありますよね。海鮮が入ってるのか、海鮮はやっぱりいいですよね。イカとか、うん、キノコとかも合いますよね。キノコも合います、合います。季節のもの、旬のものを入れていけるんですよね。いいですね、うん。だったら、うん、ゴーヤとかトウモロコシとか、おお、何でもいけますね。何でもいけます。よっしゃ、はい、そろそろいけましょう。きますね。はい、もうこれは、はい、下に入れる、持ち上げる、裏返すっていう動作だと思ってください。はい、ひっくり返すと思って失敗するので、そう、おお、大丈夫です。でこれでまた 3,4 分焼きます。 3,4 分、はい、たまにこうフライパンを乗せて、はい、簡単ですね。簡単です。すごい、こんだけ野菜いっぱいなの食べれんのいいな。どうでしょう。いいと思います。はい、火を止めましょう。はい。